はい、皆さんこんにちは。カタリルームのカタリです。今から始めるドラクエ10続きやっていきたいと思います。今日はですね、グレン城の宿屋に来てます。ということはビョルンちゃんに会いに来ました。どうもね、ビョルンちゃんが成長したそうで、10連の福引きができるということで、ちょっとやりに来ました。結構ね、福引き溜まっちゃってんでね。妖精の姿見、おお、なんかこんなものもらえると思わなかった。で、福引きをするで、ですね、普通の福引きをね、まあ今103枚あるんですけど、100枚回したいと思います。で、スペシャル福引きをね、20枚かな、持ってきてるんで、そっちを回していきたいと思ってます。じゃあ、10連10回ね。どうすかね。おお、すげえ。おお、こっからまた変わんのか。あ、すげえなー。で、あ、こういうふうに出るのね。あ、びっくりした。1等2等がいっぱい当たったのかと思っちゃった。全然違うじゃないですか。なるほどね。何当たったかこれ分かんないぞ。うわ、すげえ。赤は5等だっけ。5等だね。なんか微妙なのしか当たんないっすね。じゃんじゃか行きましょうね。じゃんじゃか。うわー、いつ見てもすごいぞ。でもよく見ると大したもん当たってないな。ちょっと絞ってないっすか、ぴょんちゃん。うわ、8等ばっかだぞ。8等ばっかだったら7等6等に変えてきたけど、ひたすらコインが当たりましたね。よし、あと6回。うわー、すげえけどなんかちょっとがっかりですね。こうやって見えちゃうのは。早く回せるのはいいんですけどね。オレンジ、オレンジっぽい。なんだあれ、何等だっけ。5等ぐらいかな。4等ハグメタが当たりました。4等当たりましたね。意外と9等が結構当たってるぞ。あと4回ですね。あと4回回していきます。うおー、一番左の何等だあれ。4等また当たりましたね。5等メタスラ。別に1等から3等まで当たってもいいんだよ、ビョルンちゃん。うおー、下の方ばっかですね。なるほど、あと2回。あと2回どうかな。お、また赤っぽいの当たりましたね。5等かな。どうだね、メタスラがまあそこそこ当たってますね。
よし、通常の10連福引きはこれが最後ですね。うわー、急騰ばっかだぞ。こうやって見えちゃうのはなんかちょっと味気ないですね。いっぱい回せるようになったのはいいけどね。ということで、スペシャル福引きを20枚ね、持ってきたので、こっちもね、2回回したいと思います。で、8等があまりにも多かったら、また、バラズさん宅でね、お売りしたいと思います。あれ、これ普通の福引きやっちゃったもしかして。あ、何これ10連福引きってないんだ。マジか。ないのか。なんだ、だったら10枚ずつでもよかったな。てっきりスペシャルも10連があるんだと思ってましたよ。なんだ、スペシャルはじっくり回せってか。スペシャルもな、10連でいいのにな。8等ばっかですね。これやっぱ売る感じになっちゃうかな。とりあえずじゃあ売ることを決めましょうか。お、なんか出た。これは4等じゃないですか。4等なんだ。香水か。導きな。まあメタルはあんまりなんか出る気がしないんだけど、天性もあんまいかないしな。メタルでいいや。なんだ、あと14枚。結構時間かかるじゃないですか。すぐ終わるんだと思って持ってきたのにな。5等出ました。またこれか。どうしようかな。アトラス強にしときますか。これカードもね、ぜひ売れるようにしてほしいな。安くてもいいんでね、売れるようにしていただけると助かる。で、小瓶はですね、売ることにします。で、数は99個かな、99個。この動画をアップした翌日、私がインした時に、99個ね、相場よりもちょっと安めにバラルさん宅でお売りしたいと思います。で、バラルさんの家がね、住所変わりましたので、詳しい住所の方はね、この動画の下の概要欄の中に、書き込んでありますので、そちらの方を見て間違わずにバラルさん宅に来ていただけるようにお願いいたします。非常にね、センスの悪い内外装となっておりますので。一応ね、 M サイズにね、引っ越ししたんですね。今までグレーンを中心に生活したくてですね、バザーとかの関係でグレーンにいたんですけども、今回バザーがね、統合されたのでグレーンにいる必要がなくなりまして、これにちょっと M サイズのね、家を購入しようということで引っ越しをいたしました。あと7枚ね。結構8等ばっかじゃないか。メタキンとか来てくれてもいいんだよ。最近なんかメタキン当たらないですね。そう言ったら当たったというのをやりたかったんだよ、ビョロンちゃん。
空気読めよう。あと5枚ですね。お、何頭だっけ、5、6頭、5頭。コインか。さっきアトラスやりましたっけ。バズにしますか。さてどうかな、7頭か。まあ地味に嬉しいんだけどさ、数をねもうちょっとね、5個とかにしてほしいですね。3個は少ないな。残り3枚。おお、8頭っすか。ピョルンちゃん頼むわ。空気読んでね、空気。あと2枚しかないからね。引っ張るわ、8頭で。じゃあ最後の1枚ですね。回していきましょう。おお、あくまでも8頭にこだわって。終わりですね。ということで10連福引きをお試しみましたという動画でした。で、先ほども言いましたように、この動画をアップした日ですね、バラルさんがインした時に、バラルさん宅で、魔法の小瓶をね99個、相場よりもちょっと安くね販売したいと思います。でバラルさん宅が引っ越しましたんで、間違いないように、この動画の下の概要欄のところにね、住所を書いてますんで、そちらをよく見て間違いないように来ていただければと思います。それではね、最後まで見ていただきましてどうもありがとうございました。